まずは幹事社の方から質問させていただきます。読売新聞の中村ですが、横浜で問題になったあの、クイーンの、はい、でまあ、安全上の話は置いといて、まあ、旭化成建材のデータの転用というのが各地で見つかっておりまして、で、まあ、業界全体の、という、まあ、可能性もあるということで、市の方では旭化成建材に関してでは、調べておりますが、その他の、会社が行ったものに対してはまずどのようなお考えかということと、あと横浜で発生したように実際まあ杭が届いてないというような被害が実際するような安全上の問題が出てきた場合にはですね、市民に対して相談窓口とか、あとはまあ融資制度とか、まあその救済措置というのは行政として考えられると思うんですが、まあどのようにお考えかを、お答えいただければと思います。はい、まず旭化成建材以外の工事の関係でありますけれども、まあ、今所管省庁であります国土交通省によってですね、さまざまな検討が今されております、まあ、そういった意味で一部には調査対象を広げる可能性もあるというようなことも聞いておりますので、まあ、そういった国の対応を、まあ、まずは私ども情報が限られておりますので国の対応に応じて対処していきたいというふうに考えております。それから実際の安全性の問題、まあ、これ今公共施設については、まあ、過去10年分データを調査をしております、まあ、独自調査といいますか一本一本国の状況を調査をしてデータと付け合わせていますけれども、まあ、そういった中でもしその安全性が確保できないようなものがあればこれは対応を考えていかなければなりませんし、特に民間の建物の場合はですね、私ども情報がございません、まあ、そういう意味では例えばその旭化成建材が行った民間の工事というのもこれも国交省で今調査をしてデータを集めておりますので、そういったことに対応をしていかなければいけないわけですけれども、まあ、今国あるいは道の方にも相談窓口が設置をされておりますので、いろいろなご心配ご不安のことについては、まあ、私どももそういった窓口をご紹介しながらご相談窓口を紹介しているという実態であります。まあ、そういう意味では札幌市が持っているデータ状況というのは限りがありますので、現状はそういう対応を取らせていただいております。ありがとうございます。じゃあ引き続き幹事社から。日経新聞の横山です。はい、ちょっと関係ない質問になるんですけども、今朝自衛隊との調印式があったばかりなんですが、大通公園で行われている大きなイベントのですね、まあ、前回の、雪まつりからいろいろ人数とか見てたんですけども、雪まつりが 2% 減で夏まつりが 14% 減で、そのうちビアフェスタが6% 減ですが、オータムフェストは過去最高になったけども、まあ、これは会期伸ばしてて、1日あたりで見るとやっぱりちょっと落ちてるということで、まあ、もちろん天気のせいというのはあるけども、ややその大通りのイベントというのはややこう限界に近づいてるのかなという考えもできなくもないなと思うんですけども、市長のご見解とですね、まあ、今後あそこで何か強化するのか、あるいは他にも展開するいろんな、例えばハロウィンだとかってあると思うんですけど、いろんなことができると思うんですが、お考えを聞かせいただきます。はい、まあ、踊り公園でのいろいろなイベント、まあ、ここで拡大をしてきました、まあ、そういう意味では、まあ、かなり年間通して踊り公園を使ってますので、まあ、これ以上、まあ、例えば一部分のいろんな期間延長というのはあり得ると思いますけれども、さらに新たなものというのはなかなか難しいかなくなってきているかなというふうに思います。ただ今ご質問にもありましたように、まあ、相当やっぱり野外のイベントが多いですから、その時の天候にやはり左右されます。今年も突然雨が降るというようなことがありましたので、そういう気象条件にかなり左右されるということと、それと観光の時期、やはりホテルがなかなか取れないということで、まあ、これは観光客数そのものが飛行機の座席数あるいはホテルの部屋数によって限界がありますので、まあ、ほぼそのフルフルの状態になってきているという
ことはあるのかなというふうに思います。ですからまあ、これから我々大通公園だけではないですけども、そういうイベントの狭間をどうしていくのかとか、あるいはいわゆるその閑散期と言われている時期にですね、どういうふうに集客をしていくのか、平準化をしていくのかと、まあ、そういったことをある程度こう今後中心に考えていかざるを得ないかなと思っています。まあ、もちろんそれぞれのイベントの魅力を更新していく、新たにしていくというのは今回のイルミネーションも含めてですね、まあ、マンネリ化していかないようにイベントそのものの中身を魅力的なものにしていくというのはもちろんだというふうに思っていますけれども。ありがとうございます。幹事社から以上です。加盟社からご質問お願いいたします。すいません、HBC 北海道放送の吉田と申します、はい、よろしくお願いします。ちょっと2点お伺いしたいんですが、はい、まず1点目、今日東京の渋谷の方で同性パートナーシップの、うん、証明書の交付あったかと思うんですけれども、これに関してちょっと市長の所感をお伺いしたいのと、あと札幌市でその同性パートナーシップに関して今後何か、まあ、政策だとかちょっとご予定など何かあればと思いまして、その2点ちょっとまずお伺いしたいと思います。まあ、性同一障害といいますかね、そういった方々に対してのいろいろな差別がないようにとか、そういった方々が安心して暮らしていけるというようなことで、まあ、相談の窓口だとかを札幌市も進めているところであります。で、まあ、この例えばその今東京都の区で行われたように、まあ、公認というんでしょうか、まあ、そういった形で行っていくことについては、やはり市民の皆さん世論のですね、やっぱり関心理解というものが深まっていくということが必要だろうというふうに思っています。で、まあ、札幌市にとって 今直ちにですね、そのような対応ということは今のところ考えておりません。でもう1点お伺いしたいんですが、今度はちょっとオリンピックの関係なんですけれども、はい、今日ちょっと市議の皆さんいろいろ視察してるっていうのも聞いていたんですが、はい、まあ、札幌でいうと大倉山ですとか真駒内とかいろいろあると思うんですけれども、まあ、今後招致に向けてどのようにこう回収進めていくのか、はい、その見通しですとか方法など何か決まっていることがあれば教えていただきたいと思います。まあ、今招致のための概要計画を今年度中に策定をすることにしています。まあ、その中で、既存の施設について、まあ、どこまで使えてどこまで回収をしていかなければならないのかと、これを検討していきます。もちろんそのオリンピックということになると観客席だとかいろいろな規模の問題と最低限用意をしなければならない部分もありますし、それといわゆるそれぞれの競技団体、まあ、例えばそのスキーであればフィスのですね、基準に合う合わないというようなこともありますので、そういったルールと合わせて、今の施設がどこまで使えてその回収をしていかなければならないかということはこの概要計画の中でですね、整理をしていきたいというふうに思っています。 ですから今これはこうしますという現時点ではまだございません。北海道新聞の根岸と言います。はい、よろしくお願いします。保育料の件で お聞かせください。はい、まずみなし適用をした、はい、保育料なんですけど、いつからそのみなし適用した保育料で、その保育料で運用する形になるのか お聞かせください。うん、今一定程度その緩和措置を取ろうということでお話をさせていただきました。それで、まあ、具体的な内容適用範囲、先ほど申しましたけれども適用の範囲だとか、まあ、少なくとも9月に遡って対応したいと思いますが、その手続きのいつお知らせをしていつということはこれから最終的に詰めていきたいというふうに思っています。もう一点、市長先ほど激変緩和措置として、はい、とおっしゃってたと思うんですけれども、
ということは、今年4月から入った、児童ですとか、来年以降、入ってくる児童に対しての、措置というのはまだお考えではないということでしょうか。はい、そうですね、基本的に国の制度が変わりました。でそれで、前の制度によって子どもさんを通われていた方が、その制度改正によって随分変わったということになります。これから入る方はですね、その初めからその適用になっていきますので、基本的にはその今臨時的に札幌市が独自で対応するという考えはありません。でこれは国の制度改正によってそういう実態が今回浮き彫りになってきましたので、特にその子どもさんの多い多子世帯については影響があると、国はモデルケースの中でそう大きな影響はないということで、我々もそういうふうに進めてきましたけれども、実際にはそういう影響があるという、こういう事実調査の実態も含めてですね、国の方にもこういう状況がありますよということは言っていきたいというふうに思いますが、今回行う措置というのはやはり札幌市が独自で、その緩和措置ということになりますので、これをずっと永久的に続けていくという考えは今のところはありません。すみません、最後に1点お願いします。ですね、影響のあった世帯に対して、みなし適用でされるということなんですけど、その支援の収入の方が減ると思うんですが、それへの影響というのは何かありますか。そうですね、今最終的にいつまで行うとか、あるいはそのどの範囲まで行うかによって、その、歳入が当初予定していた収入分が落ちてくる、その影響額というものも今試算をしておりますが、基本的にはその収入歳入のところは年度当初の予算というのは見込み額でありますので、例えばその補正をしなければならないような大きな金額なのかどうかによってですね、今後の手続きが基本的に変わってくると思いますが、そういう意味では全体の中で、例えば補正をしなきゃいけないのか、あるいはそういう額になるのかならないのかにもよってまいりますけれども、基本的には当初予定していた入るべき収入が落ち込むというのは事実であります。HDB の皆方ですか。はい、失礼します。保育料について引き続き伺いたいんですけれども、改めて今回その市独自として自治体が自ら負担するという形になるかと思うんですけれども、逆に言うと負担をしなくてもよかったことになるかと思うんですが、市長自身どういう思い、どういうお気持ちで今回決めたのか伺いたいと思います。はい、基本的にはその国の制度改正ということではありますけれども、やはり子どもさんが多い世帯のね、いわゆる多子世帯といいますかの影響が多くなるということがありました。それと中にはやはりその上がる金額がですね、大幅に上がられたという方もいらっしゃいます。そういう意味ではこれまで、子育てをしやすい環境を社会の中で作っていきましょうという私の考え方からするとですね、やっぱりそこは緩和をしていきたいというふうに思ったわけであります。保護者の方から、当初は、国の制度なので致し方ないと言っていたところ、こう1ヶ月ぐらい調査をして見直しという形で、改めて保護者の方は、一刻も早く負担を減らしたいという思いがある方多いんですけれども、保護者に対してはどういったことを伝えたいというか、お気持ちを伝えたいというのがあるか伺いたいんですけど、ですね、今回やはり9月にこう保育料が改定になった時のお知らせの仕方も少し足りなかったのではないかなというふうに思っています。ですから例えば金額だけがポンと変わってですね、それがどういう状況でなったのかという、よくわからないまま変わったというようなこともあったと思います。そこで、今回の措置、できるだけ早く結論を出してお知らせをしていかなければいけないというふうに思いますが、その時にみなし適用、いわゆるその控除のですね、みなし適用にをした場合こういうふうに変わりましたと、そうでない部分はこうですというようなですね、きちっとそれぞれの保護者の方に分かりやすいお知らせの仕方というものを考えなきゃいけないかなというふうに思っています。あともう一点、
配送についてなんですけれども、うん、札幌市の場合、まあ、10個ぐらいの階層になるかと思うんですけども、他の市町村もっと細かく分けられているところもあって、うん、1つちょっとずれると数千円、うん、だいぶ大きな額が上がるという制度になっているかと思うんですけども、はい、こういったことについて今後見直しなどの考えがありますか。そうですね、まあ、前に議会にもちょっとお話を申しましたが、札幌市の保育料全体としては、まあ、本来その保護者の方のご負担というのを3割いただくものを札幌市独自でこれまでも抑えてきて、まあ、大体2割程度の負担でお願いをしています。その中の階層の問題にあります。ですから、まあ、細かくすることによってまた階層がですね、変わりやすくなるということもあるので、まあ、一長一短あるのかなというふうに思いますが、まあ、よりその使いやすい仕組みといいますかね、保護者の方々に納得しやすい制度がどうあるべきなのかということについては、まあ、今後も検証していかなきゃいけないだろうというふうに思います、はい、もう一点だけ聞かせてください。まあ、本来であれば早く調査をしておいて、うん、でこういった改めてですね、調査をし直してこういう措置を取るっていうふうにしなくてもよかったんじゃないかという意見もあるかと思うんですけども、うん、その点に関して改めて聞かせてください。そうですね、やはり年度当初予算の中でもう少しこういう想定が議論されていればもう状況変わっていたのかもしれないなという思いはありますね、はい、若干、まあ、市長も今年就任ですけれども、はい、まあ、姿勢としては反省すべき点かなというか、うん、というか、ある意味ではその制度が変わることで、そういう大きな影響がないという前提でこの制度設計がされてきていましたので、そういう報告を受けてきていました。で、まあ、ところが実態としては随分変わりがあるという状況がありましたので、まあ、そういう、なんでしょう、予測というか、そういうものがもう少し早い時期にされていればもうちょっと違う判断というかできたのかなという思いはありますね、はい、ありがとうございます。 NHK 横山です。保育料の件ですけれども、はい、その総体として要するに増える人も額が上がる人も、ね、下がる人もいて総体としては、うん、変わらないという認識、はい、これまでも示されていましたが、そこにも変化はあるんでしょうか。その認識の変化というのは、はい、総体としての先ほど申しましたように仕組みとしては国あるいは都道府県市が負担するのが大体7割全体のかかる経費ですね。で残り3割を保護者の方にご負担をいただくというそういう仕組みになって、札幌市は独自にさらに3割程度平均して安くしています。でその全体の中での、まあ、今回の制度設計も全体の負担は変わらない中で、みなし控除あるいはその所得によって変わってきたというふうに、ですから今回も下がった方もいらっしゃるし上がった方もいらっしゃるという実態です。まあ、そういった中でその、まあ、みなし控除あるなしというのが特にその多子世帯、子どもさんの多い世帯に影響が大きかったということでありますので、まあ、もうちょっと先ほど申しましたように、負担ご負担いただく分でその分、今回下げるということになるとその部分は歳入が少なくなるわけであります、はい、ありがとうございます。北海道新聞須藤です。保育料のことで重ねて、はい、まあ、国の方にですね、うん、まあ、報告をするということなんですけれども、うん、そこには一定の考えを持って、つまり国としてもこういう、うん、まあ、激変が生じる制度についてはもっと善処すべきなんではないかだとか、例えば具体的にもっとこういう制度にしたらいいんではないかだとか、うん、何かそういう考えを添えて報告するご予定はありますか。報告というよりはやはりいろいろな予算、国家予算にかかる要望というのを毎年行っております。これは政令市全体でまとめてやったり、あるいはその市長会でまとめていたり、札幌市独自でも出したりしています。まあ、そういった中に、まあ、これ、政令市全体の共通の問題として取り上げるかどうかはまた別ですけれども、制度設計によって今言ったようにその国も子育てを充実していきましょうという考え方の中で、特にその少子化対策ということでね、子どもの出生率を上げようという政策からしたときに、子どもさんが多くなればなるほど
さんが変わるっていうのはちょっと趣旨と合わないんじゃないかということはね、国に対して申し上げていかなきゃいけない。まあ、その場合にどういうふうな制度設計がよりいいのかということも、我々も要望する以上はですね、こうしてほしいとかこうしたいとかっていう考え方は整理していかなければいけないと思いますが、まあ、今の段階ではまずは札幌市においての緩和策というものを早急に決めていこうということで、具体的な内容をこれから決めていきたいというふうに思っています。北海道新聞の水野です。ちょっと別件なんですけども、先日まとめられた未来創生プランの中で、はい、出生率についてですね、まあ、現状 1.14 程度のものを、まあ、5年で 1.36 まで、はい、まあ、2030年にはまあ 1.5 まで上げるという目標を掲げられましたが、はい、まあ、かなり難しい目標なのかなという気もするんですけども、この目標設定自体の受け止めとですね、まあ、具体的にどのような施策で、はい、目標達成させていくお考えかお聞かせください。この 1.5 という数字はですね、まあ、いろいろアンケート調査をさせていただいた中で、まあ、いろいろな経済的なものだとか、あるいは結婚というような条件をクリアした場合にどのぐらいの子どもさんを持ちたいかという、まあ、いわゆる希望の数、まあ、ですからこういった数の子どもさんを産みたいという希望に、まずは目標設定をさせてもらったというふうにいうことです。ですから、まあ、望む方にその子どもさんが産めるといいますかね、そういう体制を目指すということが一義的だろうというふうに思います。で、今の現状の出生率からすると相当高い数字目標です。ですから、いろいろなその実現に向けては相当ハードルも高いだろうという認識ではおりますが、目標設定の数字の目標というのは、数字として 1.5 を掲げたのはそういう意味で、望む数字に近づけたいということです。いくつかそのアンケートの中でもやっぱり経済的な負担だとかいろいろございます。ですから子育て環境というものの、この今保育の環境ももちろんそうです。数預けられる場所だとかね、そういったこともしていかなきゃならないし、一方でその所得、世帯の所得って上げるためには経済的な循環というのを高めていかなきゃならないというふうに思っていますので、複合的に取り扱っていく、私の、今回のアクションプランの中でも雇用とか所得が上がっている経済政策、そして子どもの対応については、保育所だけではなく保育園に預けられている方ばかりではありませんので、さまざまな子育て環境を充実をさせていかなきゃならない、それをいろいろな手を打ってですね、その目標値に近づけていきたいというふうに思っています。ですか。加盟者以外で質問ある人があれば。ありがとうございました。どうもありがとうございます。